ああ、退屈。退屈だわ。もう膝抱えて座っちゃうぐらい退屈。これが本当の退屈あり。なんちゃって。つまんないわよ、小竹さんの奥さん。びっくりした！向原の奥さんじゃないの！どうしたの、その格好。どう？似合う？そういえば、そこはかとなく対比のむせ返るような一瞬が漂ってくるような来ないような。でしょ？さっき足踏み外して、腰までずっぽりはまっちゃって、もう大変って。違うわよ。似合う？じゃなくて。似合うかって聞いたのよ、この有明幕張り。あれはごめんなさい。素敵なウェディングドレスね。でしょ、高かったのよ。で、今日は何があるの？勇敢マダムの仮装大会。いちいち失礼しちゃうわね。私の結婚式よ。なんだと？だから私の結婚式。殺すぞ。何よ、いけないっていうの？いけないも何もあんた、今の旦那どうすんのよ。あれ、あれはもういいの。もういいって、別れんの？別れる、切れるは芸者の時に言う言葉。今の私にはいっそ死ねとおっしゃって。ほたら死ねよ。ほたらってあんたどこの国の言葉よ。ほたら人民共和国よ。そんな国聞いたこともないよ。あるのよ、あるのよ。あるなら仕方ないわね。じゃあ私行くから。じゃないのよ。ちょっと待ちなさいよ。何よ、まだなんかあるっていうの？旦那のことはいいとして、あんた猫どうすのよ。猫？猫なんか飼ってないわよ。私が飼ってんのよ。知らないわよ、そんなこと。餌代とかトイレの始末とか結構大変なんだから。大変なら捨てちゃえばいいじゃないの。腹ひどい。猫ちゃん文句言ってなさい。うーわー、薄汚い猫。この飼い主にしてこの猫ありね。余計なお世話よ。それよりあんた、猫もこう言ってることだし結婚なんかをよしなさいよ。そうもいかないのよ。もう結納も交わしちゃったし、ドゥ結納ミーなんちゃって。くだらない。地獄のようにくだらないわ。バッカじゃないのあんた、カッパじゃないのパンダ。あんたさっきから変に絡むわね。さては羨ましいのね。正直におっしゃい。実はガガガーってゴミ吸い込んじゃって、お部屋がとっても綺麗に。それは掃除機。もういいわ、付き合ってらんない。結婚したいの。え？私も結婚したいのよ。最初からそう言えばいいのに。ほら、ここにもう一着ウェディングドレスがあるわ。